咳の原因についてお話をしていきたいと思います。咳の原因。まず多いのは感染症、風邪とか気管支炎、肺炎、結核などです。あるいは咳喘息、アトピー外傷、胃食道逆流症ガード、副鼻腔気管支症候群 SBS、心不全、心因性の外傷、薬剤性の外傷、肺がんなどが原因として考えられます。